まさきでーす。今日はですね、ドイツに住んでいるさとこさんにお越しいただいてます。さとこさん、よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、日本とドイツの文化の違いについて話を伺ってみたいと思います。この動画をご覧の皆様の中でドイツに住みたいなとか子育てしたいなという方いらっしゃると思うので、そういう方々が何かこうドイツに行く時にこういう文化があるからこういうことを大切にしてた方がいいよとか、日本でこういう準備をしてたらさらにドイツで楽しいライフスタイルが歩めるよとか、そういった話も少し聞けたらいいかなというふうに思っております。ということで、さとこさん、よろしくお願いします。お願いします。実際こう日本とドイツの文化の違いというふうに聞いて何か感じることってあったりしますか？そうですね、まずドイツ人って人生を楽しんでるなっていうのをすごく感じるんですよ。へえ。なんでかっていうと、はい、日本だったら働いて、うちなんか特に駐在で行ってるのでもう仕事仕事仕事で、はい、まあ休日だけ家族と過ごすみたいな感じじゃないですか、はい、でも日曜日は絶対スーパーって全部お店も閉まって家族と過ごす気ってなってるから、もう島ってどこ行っても空いてないみたいな感じだし、年間30日有給があって絶対それは取らないと企業が罰せられるんですね。なのでみんな30日はお休みなんですよ。でそこでもうね、1年先2年先のバケーションを組んじゃうんですって。はー、なるほど。もう全部旅行の予定を先に入れて、はい、空いてる時に働くみたいな。順番が違う。まずその自分を満たすというか、はい、そうバケーション旅行ですよね、はい、でもう日本みたいにそんな予定を詰めちゃったりしないから、うん、この前ドイツ人がどこに行くんですかとか聞いたら、なんか森へ10日間行ってくるよ。森みたいな。何するんですかみたいな。そうそうとか、なんかそういう感じで本当にバケーションで、プラスその病気は病気で保険が払ってくれる有給が別にあるんですよ、はい、だから本当に30日っていうのは自分のために使えるんですよ。なるほど。うん、そうで病気をして、日本って結構その熱があってもやっぱり休んだらいけないとか、そうですね、なんか仕事が迷惑とかあるじゃないですか、うん、みんな張ってでも行くみたいな、はい、でもうドイツ人はちょっと咳して、あ、もう休んで休んでみたいな。そういうのないから、病院でもどうせハーブティー飲んで寝ときなさいみたいな、うん、感じで、とにかく休むっていうことを重きを置いてて、体を大切にしてっていうのがすごいので、例えば今回すごいインフルエンザが流行って学級閉鎖になったんですよ、はい、うん、うち6年生の子がね、はい、で学級閉鎖になったんだけども、それをドイツ人の先生にお話ししたら、学級閉鎖みたいな、そんなのあるんだみたいな、まあ、ドイツの場合も学級とかじゃなくてもう一斉に学校閉鎖みたいな感じで、あ、なるほど、学校閉鎖はあるんだよねみたいな感じで、でインフルエンザとかも日本だったらね、タミフルとかもうストップみたいな感じで治す薬をすぐ処方されるけど、はい、いや、そんなインフルエンザね、合う薬そんなないしねみたいな感じで、寝とけばいいのよみたいな感じで、インフルエンザになった友達が苦しいタミフルをとか言ってたけど、はい、寝とけって言われるので、もうずっと体が戦って菌を追い出すまでひたすら寝て治すみたいな感じなんですよね。へー、それはもうドイツ全部がそうなんですか？ミュンヘンだからそうとかじゃない？うん、法律って聞きました。法律で薬を飲まないっていうことですか？はい、そうですね、結構、うん、どこの地域も薬あんまり出さないと思います。へ、ブログとか見ててもミュンヘンじゃないところも、ああ、そうなんですね。子供が高熱出してももう寝ときなさいという感じの文化なんですね。うんうんうん、そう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 。なんかね、そこの前面白いなと思ったのが、うん、咳してたんですよ、うちの子供が、はい、でもなんか熱ないし、まあ、咳ちょっとたまにするだけだからと思ってお出かけしたんですよ。でバス停でポンポンポンってしたら、もうあからさまにそこにいたおばあちゃんが って言われて、咳とかすごいやっぱ嫌がられます。あ、そうなんですか。そう、もうやめて、うつさないでみたいな。あー、なるほど。うん、そうだからもう本当にお外出れないんです、そういう咳とか。あと食事のマナーとかでゲップとかもダメなんでしたっけ、ドイツ？ダメダメダメ、うん、でも逆におならは大丈夫なんでしたっけ、あれ？あ、おなら、鼻かむのとかもすすったらダメなんですよ、って。えー、
へー、そうだからドイツで、ね、観光でも移住でもそうなんですけど、話すするとかはバッドマナーなんです。なるほど、話すする、咳、咳とかね、そしてあ、マスクもダメなんですか。重病人と思われるから、そんなマスクして外出るなんて感じ、誰もしてないです。へー、なるほど、うん、そう、めっちゃ嫌がられると思う、マスクして外出ちゃったら。あ、そうなんですね。わ、でもこれめっちゃいいこと聞きましたね、本当。おお、すごいすごい。あ、そうなんですね。へー、うん、そう、誰もしてない。他になんか例えばなんですけど、子供で一緒にドイツに旅行ないし移住したいって言った際に、子供といることでこれは気をつけてた方がいいんじゃないかとか、事前にこれはあった方がいいんじゃないかとかっていうのがもしあれば。あ、私がドイツとの違いで思ったのが、日本人って結構、あー、ちょっと何々ちゃん待って待ってとか、あー、それやっちゃダメって結構声出して止めたりするのってあるじゃないですか、はい、ちっちゃい子ってすぐ走ったりするし、はい、なんかね、ドイツってあんまりそういうのがなくて。へー、子育てと犬育てはドイツ人に聞けっていうことわざというか、そういう言葉があるぐらい。そうなんですか。そう、もうね、ワンちゃんもすっごく賢いので、レストランにもいるし、バスにも電車にも、もう大型犬乗ってくるから、はい、犬怖い子はちょっと怖いかもしれないですよね。なるほど。もうベビーカーの横に本当に大型犬とか座ってるし、その盲導犬じゃなくて普通の犬が、はい、でもすっごくちゃんと犬も教育されてるので、絶対吠えないし、めっちゃ賢いです。へー、うん、そうだから、ワンちゃんももし苦手な方は、ワンちゃん何もしないから大丈夫っていうのを言って聞かせたらいいと思います、うん、なるほどなるほど。へえ、面白いな。本当になんか小型犬じゃなくて大型犬だからびっくりしてた友達とかも。へえ、しかしそのドイツにはそういう教育、子供とワンちゃんは犬のね、うん、っていうのがことわざがあるんですよ。へえ、なんか特殊なやり方があるんですかね、子育ての中で。子育てもやっぱりなんか子供も尊重するっていう感じなので、うん、まあ、人前で怒らないとかそういうのは気をつけてるみたいで、うん、だから外でやっちゃいけないこととかマナーとかそういうのはお家でちゃんとお話ししてるみたいですね。なるほどなるほど。だから外でこう、うん、ちょっと何々せんといてみたいなことを言わんでもいいように家の中でちゃんとしつけをしてるっていうことなんですね。うん、そう。へえ、すごいな。これはでもなんかちょっと一回行ってみたいですね。行ってどんな風に言葉書きをしてるのかっていうのを見てみたいな。怒ったりするんですかね。そうですね、なんかね、ガミガミ怒ってるっていうのを見たことないけど、でもそれはドイツ人の先生に聞いたら、いや怒るよ怒るよってそれは言ってるんですけども、でも本当に父親との関わりもすごいあるし、はい、母親だけが子育てっていうのがないから。なるほど、うん、その面でやっぱり日本とは違うなっていうのはありますよね。なるほど。どうしてもやっぱお母さんだけが子育てしちゃうと、はい、もういっぱいいっぱいになるから、どうしても怒っちゃうし、うん、疲れちゃうとね、はい、イライラもきちゃうしだけど、もうすっごいの、美容院とかでもパパが連れてきてたりとか、ちっちゃい子供2人。へえ。で、そう、うわーと思って、私が行った現地の美容院に行った時に主人と子供を連れて行ったんですよ、うん、そしたら男の人が入ってきて、3歳ぐらいとね、1歳ぐらいの女の子2人連れてきてたんですよ。だからそのお父さんがなんか自分がする前におもちゃをこう2人の子供に渡して、じゃあ今から僕するから待っててねみたいな感じで、あれお母さんどこ行ったのかなとか思いながらも、自分の散髪に子供を2人連れてきてて、女性みたいな。すごい、3歳と1歳の子ですか。そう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 、それぐらい小さい子だった。へえ、うん、お父さんだからお母さんだからとかじゃなくて、赤ちゃん1人ベビーカーで連れてるお父さんもすっごい見るし、うん、ママだからっていうのがない。うん、ちょっと僕もうちょっと頑張らんといけないですね。頑張ろう。でも日本から来たらすっごいドイツが進んでるように思えて、すっごい感動してるんですけど、でもドイツでドイツ人と結婚してる方に聞くと、いやドイツね、ヨーロッパで一番遅れてるんだよとか言って聞いて、へえ、これで遅れてるんですか、じゃあ日本どうなるんですかって。へやっぱり北欧の方がね、はい、そういう面では。そう、遅れてるというのは男性が育児に関わってるという、そういうところがってくる。そうそうです、そうです、うん、そうそうそう、うん、いや、ありがとうございます。ありがとうございます。
今日はですね、ドイツに住んでいるさとこさんに日本とドイツの文化の違いについて話を伺いました。さとこさん、ありがとうございました。ありがとうございます。そしてご覧くださった皆様、本当に最後まで聞いていただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をしていただいてですね、まだまださとこさんのドイツの育児子育ての話が聞けますので、ぜひチャンネル登録をしてご覧いただけたら嬉しいなというふうに思っております。ということで本日はこれで終了いたします。皆さんありがとうございました。ありがとう。